はい、どうもこんにちは、カリパイです。さあ、サブローティカビローゼロですけどもね、やっていきたいと思います。ですね、今ねここにいるんですが、ちょっといつもとね様子が違うということにお気づきの方もいるでしょうか。はい、これね今ね画面を見るとね、酸素とかね寒さとか、そういったゲージが一切出ていないんですよね。そうなんです、今ですね、クリエイティブモードで、ゲームをね起動しています。つまりねクリエイティブモードっていうのは、まあ死なないってことですね。はい、酸素も減らないしお腹も空かないしね、寒さも大丈夫と。でもういろいろなものが何でもねやり放題というモードなんですけども、今回はねちょっとこれでね、遊んでみようかなと、いうことでいろいろやってみたいと思います。はい、っていう感じでね、サブノティカとかね、サブノティカビロゼロの楽しみ方の一つとしてね、こういうね、クリエイティブモードというものもありますよね。はい、これでね、いろいろとね、命の心配がないので、試したいことをね、いろいろ試してみたりとか、いろんなことできると思います。で、今回やってみたいことなんですけども、何やろうかなって話でね、以前確かねサバイバルモードでプロンスーツに乗ってね、このなんか今前方に見えているこの山ですよね、この山をねずっと上がっていって、でいつの間にかねあっちのファイの方に行ってしまったっていうね、なんか山抜けをしたと思うんですけども、はい、今回ねちょっとさらにその山のね奥の方へ行ったらどうなるかっていうことをねちょっと見てみようかなと、やってみたいと思います。でなぜねじゃあサバイバルモードでそれやれよって話ですよね。なんですけど、いろいろとね、多分ね面倒なことがたくさん起こると思うので、ちょっと気楽にねこのクリエイティブモードでやってみようかなと、いうことですね。目的はどうなってるかっていうのを、ね、ちょっと知りたいっていうだけなのでね、はい、そのことをね知らないっていうことが、なんだろうな、その、ストーリーはもちろんですけどもね、自分が今進めているね、サバイバルの世界の方での何かに影響はね、多分ないと思うんで、気楽にね、ちょっとこいつでね、たまには気分転換で遊んでみようっていう感じです。さあ、っていう感じで前置きはいいとして、そうだな、ちょっと待ってくださいね。なんかね、全部ね、手元にもうすべて持ってるわけじゃないんですよね。持ってるものはね、こんだけしかないんです、最初。なので、一応ね、いろいろなものはね、作らなきゃいけないと。ここでね、こう作るものは全部ね、もう素材が揃ってる扱いになってて、作ることができるということですね。とはいえね、別に酸素も何も減らないし、寒さも関係ないんで、装備を整える必要はあんまないかなと。なんですが、これ欲しいな。コンパス欲しいですね。はいはい、この方角が出ますよと。で、プロンスーツを今から作りたいから、これジャンプジェットと、グラップリングアーム。これいっときましょうかね。それから一応念のため何かあるとあれだったといけないんで、ビーコンを作って、あとはなんか、スノーフォックスの用か。そんなもんかな。シートラックもなんか作るかな。一応やってきましょうか。もうすごいですよね。もう何でも全部使い放題の世界っていうね。やりたい放題ですよね、これね。よし、じゃあ、まずはプロンスーツを作っていきましょうか。よいしょ。ほい、来た。早速ね、じゃあ、これ入れちゃおう。こんだけあればいいかな。
こっちだったかな、確かね。確かね、この辺から登ってったはず。あ、いけた、いけた。ですね、ここですよね。この場所、なんかこう、ポンポンポーンとね、氷が並んでて。で、これずーっとこっちの方行くとね、ファイロボティクスセンターの方で、このね、この今、まっすぐ向いて歩いてるところの先が初期の場所ですよね。あれ、これ登れなかったかな。あ、来た来た来た。うん。なんかここは来た覚えがあるんですよね。そうそう、今ね、この下にね、見えてる場所が、あれですよね、あの宇宙船から最初のね、オープニングでピューって来て、ズダダダダダーンって、あれ、多分そういう後ですよね、あれね、ズダダダダダーンってなってね、あそこへ到着したと。で、こう歩いてって、そっちから始まるみたいなね、そういうことでしたよね。どうしようかな、どっち行ってみようかな。あっちの方行ってみます？ねえ、ちょっとこっち行ってみましょうか、じゃあ、まずはね。で、まあ多分ね、ちょっと1回の探索では、全部ね、拾いきれないので、うん、なので、またね、ちょっと次回はですね、向こうの方ですね、西の方、2回か3回ぐらいに分けようかなと。第1回目の、このなんか、山の上探索は、こっちの方、東の方。で、2回目は、まあ、北の方かなんか行って、3回目はね、西の方行きましょうか。まあ、そんな感じしましょうかね。ちょっとあんまりね、1回の動画が長くならないようにっていうことでね。はい。なので、おそらくね、コメントでね、こっちの方に行くと何々がありますとかね、何々のところ見てくださいとかね、っていうのあると思うんですけど、まあ、慌てないでください。行きますんで、はい。3回に分けてね、行きますんでね。さあ、今ね、東の方にずっと進んできたんですけど、こんな風になってるんですね。これなんだ、これなんか垂直に山みたいのがそびえ立ってますね。ですね、これね、垂直ですよね。うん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 。あれこれっていうことはどういうことだ、これ。ああ、こっちから見ると、こういう風にね、ちゃんと傾斜のある山なんだけど、裏は垂直になってると。登ってみましょうかね、これね。あ、登れた。おー、こういうことか。あ、これ今ね、自分の今下に見えてるのが、ゼロかな？全焼基地ゼロかな？うん、ですね。これ全焼基地ゼロだ。ゼロの上に今いますね。これなんだろう、これなんか怪しい、これ影になってますね、これ。よし。おお。ゼロの上はこんな風になってるんですね。あ、ちょっと待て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 。あー、落ちちゃった。はい、これね、裏側は断崖絶壁ですよと。あれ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 、何これちょっと待って。ハリボテ、ここ。あれ今、なんか。あれあれあれ、これ、行きますよ。トウ。ああ、なんだ、ハリボテか。ですね、今、ハリボテの中いますね。まあ、そりゃそうでしょうね。あ、ここは山がある。あー、これはハリボテだったんですね、ここね。はいはい、おお、面白いな。地上判定がね、ある場所とない場所があるってことか。さあ、なんだかんだ今東の方へずっと進んでますけども、おお、ちょっとなんかすごい景色になったぞ。これね、この山ってこれハリボテでしたっけ。
あ、これハリボテか。うわー、すごい景色になってきたぞ。ちょっと待って、これはもう暗いので分かりにくいですね、暗いとね。なので、あ、ちょっと待って、これこんなの作る必要なかったな。大部屋にすればよかったな。多目的でもいいけど、こっちにしよう。多目的ルームを作ります。で、ハッチを作って、もう暗い。うわ、すごい、でも綺麗ね。え、空が広いから綺麗ですよね。うん、まあいいや。で、中入って、ベッドで寝ましょう。おはようございます。ちなみになんですけど、このあれですね、このクリエイティブはね、はい、こんな感じでね、もう材料がいくらでも使い放題なんでね、こうやりたい放題ですよね、これね。うん。ほい、こんな感じ。おー、すごい場所ですね。なので、まあ、クリエイティブモードのね、遊び方のもう一つとしては、まあ、例えばですけど、例えばですよ、これを、立てますよね。で、こう上にね、どんどん立てて、ちょっとやりましょうか。Welcome aboard, Captain. で、はしごで上がる。はしごで上がった。今一番上に来ましたよね。でですね、ハッチを作るでしょう。で、これハッチを作ると、はい、こういう感じでね、ちょっとしたね、足場があるので、まあ、ここをうまく使いながら、またこうやってね、ちょっとやってみます、これせっかくなんで。1段上がって2段上がって、はい、来た、一番上でしょ。で、またここで同じように、ハッチを作ります。で、外に出ます。うん、だいぶ上来たでしょ。はい。で、こうですよね、また。あ、もうダメなのかな。うん、もうなんか高さの限界が来たっぽいですね、そこね。これがね、本当に高さの限界なのかどうかちょっとわかんないですけどね。ちなみに、まあいろいろとね、まあめちゃくちゃにこうやってね、もう作り放題ですよ、もうこんな風に。よいしょ。で、今ね、多目的ルームでやったんですけど、こういうね、やり方も多分できるんじゃないかな。これね、通路ですよね。通路で、ハッチをね、上につけますよね。そうすると上に出ますよね、上にね。で、ちょっとこれややこしいんで、これは、あ、そうか、中がどうのこうのってなってますね。ちょっとこっち側につけましょうかね、じゃあ。よいしょ。で、ここの部分に、この I 型区画のこの部分に、はい、これ。これを、あー、これやっぱりもうこの辺の高さがもう限界なのかな。ぽいですよね、これね。あの上もダメだったし、ここも作れないですね。うん。ああ、ダメですね。これはどうだ？ああ、ダメですね。なんかね、まあ、いわゆるその限界コードみたいなやつは、多分なんですけど、多分なんか場所によると思うんですよね。どうなんだろう。その海抜0メートルから数えてカウントして何メートルなのかな。ここ今、まあもともとね、ここ今多分海の上から
測ったら結構だいぶ上の方来てますよね。あの山登ってきたんでね。はい。まあこれね、基礎をこうどんどんね、こう並べて、こんな風に歩いてて面白いですよね、これね。ちょっとこれで行ってみましょうか。うん。まあこれね、理屈上はめちゃくちゃな話ですよね。空中にね、どんどんこう土台が、基礎がね、立てられるっていうのはね。あ、これ、こっち行けないな。あ、これダメですね、もうこれ以上は。そしてなんか目の前に変なフィールドが。なんだこれ。なんかめちゃくちゃ整地されてますね。これはあれかな、誰かが整地してくれたのかな。あ、これいけた。なんか判定がよくわかんないですね。いけるときといけないときがあるみたいな。これいけるいけるいける。いけるじゃん、これ。よし、この上行ってみよう。おお、来た来た来た。ちょっと待ってくださいね。今こういう感じで歩いてきましたよ。はい。で、まだいけるぞ。さあ、今ね、このなんか謎の整地されてる区画、これ雪が積もってないんですよね。で、あ、もう今北向いてるんだ。確かにマップの、あのアルデダのね、マップで見ると、北側ってもう多分今いる場所って、これもうマップの限界超えてるとこですよね。あのね、端っこをね、きっと。そういうことか。どうします？これ、このまま行きましょうか。うわー、落ちちゃった。落ちてもうたー。うわー、すごいことになってるな、これ。なんだこれ、この世界は。これはこれですごい世界だな。別のゲームに来たみたい。すご。ちょっとこれサムネに使おうかな。かっこいいな。ここはどこだみたいな。サブノーティカのね、第3作の舞台はここですみたいなに使ってもこれいいですよね、これね。よし。ちょっと待って、この先なん行ってみよう。これ石が落ちてますね。あれ、こっちがまた雪が積もってるな。あ、影もちゃんと映ってますね。すごい細かい細かい。よし、あの先行くか。ちょっと待って、これはね、もうね、歩くのちょっとめんどくさいんで。お、来ました。スノーフォックス作りましょうか。あれもね、あそこもなんかすごい断崖絶壁みたいになってるな。いや、ほんとここだけ見ると別の宇宙の惑星にね、なんか来たみたい。これ、すごいな。今度の舞台は砂の世界だ、みたいな。よし、この北の方行ってみましょうか。この切れ目がどうなってるのか面白いな、気になるな。わ、すごい、めっちゃこれビシッと90度になってる。じゃあちょっと東寄りの北か北東の方行ってみましょうかね。何もないな。あ、ちょっと待ってよ。ちょっと待って。これなんか端っこになった。あー、これはあれか。東側のもう限界ってことか。海ですよね、これね。下降りたら海だな。で、ここもああいう感じで多分断崖絶壁になってるんでしょうね。あ、危ない危ない危ない。ですよね。はいはいはい。これも限界ですね。ああ、これ、もう高さ結構ありますね、この場所。こうやって見るとね。ちょっと今ガスかかって分かりにくいけど、下海なんですよね。しかも相当な高さがある。
で、こっちが今東向いてるから、こっちが西でしょ？北がこっちか。なるほど。陸の限界がじゃあここで、こっから海になってるんだ。じゃあこれまたあれなんですかね。これ海の中入って、仮にね。で、まあ北に向かってね、ずっと泳いでいく。まあ、東でもいいですけど、ずっと泳いでいけば、またあれかな、限界地点があるってことですよね。南に行った時みたいにね。うん。南の時はずっとね、レッドゾーン入って、ずっと進んでいったら、まあなんか、レッドゾーンの境界から7000メートル近くのところで、なんか行き止まりになりましたよね。で、生身で行ったら初期地点に戻されて、で、ね、乗り物乗ってたらね、なんかあのループみたいな感じになってて、あれが多分この北にも、東にも、まあ、なる可能性ありますよね。うん。まあ、全方位試してもいいですけどね。ちょっとまだ今回はやらないですけども、まあ、いつかやってみようかって感じですかね。よいしょ。じゃあちょっとこの境界線の、この先が気になるから、こっちも少し行ってみましょうか。ダメだ、こりゃ。これ永遠に西の端ずっと続きますね。でも多分ずっと行けば向こうのね東の端みたいに多分これこの角がずっと行ったらこういう風に折れ曲がってるとこあるでしょうねきっとね。つまりはこの世界って正方形の世界なのかもしれないですね。うん。これもうこれ以上立たないですよね。ここの高さ、この高さ、この高さ、この高さ。あれ？結構行くな。さっきどうでしたっけ？これってさっきこれ以上あったかな？うわ、すごい。これ、ほんともう、別の惑星来たみたいですよね、これね。よいしょ。こうして、こうして、あ、暗いな。ちょっと暗いっすね。一旦寝ましょうかね。暗いんでね。っていうね、もう本当にこれもう、素材使い放題なところがね、いいっすよね。クリエイティブは。まあそもそもね、こんなね、コードを試そうとしてね、こんな大部屋を使うなんてめちゃくちゃな贅沢できないですからね。おー、来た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 。これ、ちょっと邪魔だから一旦解体して、あー、落ちちゃう。落ちちゃったな、やっぱりな。もう一回やってみよう。こっちでやってみようかな。よいしょ、お、来た来た来た。こっちが南の方だよな。もともと来た方ですね。で、北向いてて、あ、そうそう。で、高さを試したかった。あ、まだ行けますね。あ、ここか。これが限界か。2。あー、ダメですね。これ限界ですね、やっぱりね。ここまでか。OK です。よいしょ。はい、というわけでございましてですね、今回はね、ちょっとマップのね、北っていうか上というかね、北と東の方ですかね、うん、
の方ですねをずっと登ってきたらですね、何があるかということでこう来てみたんですけどもね、どうやらもうあのね地図上のね上の世界は、まあ、一応存在はこうしていてデータ上はね、うん、でこうでもただこういう感じになってるともう処理も何もないねこのまっすぐな世界っていう感じになってましたね。はい、うっすら今見えてますけども、このね目の前のこの線が、まあ、北のね陸部分のなんか境目みたいな感じですね。その向こうは海になってましたね。うん、でずーっとあって、でさっき確認したところね、東側にも、まあ、ずーっとまっすぐのね線がありましたよね。うん、はい、でおそらく、まあ、西側にもね多分同じような風になってるんじゃないかなっていうことで、まあ、今回はねこの東側と、まあ、ほぼねちょっとこの北の寄りのところをずらーっと見ていったんで、まあ、次回はですねもう少し西の方あっちの方をちょっと見てみようかなと、うん、少し戻りながらね、はい、少しまあこんな感じでね、戻りながら行きましょうか。うん、こういう風ですね。もうやりたい放題ですからね、これで。もうこんな風にね、あーと。ね、ちょっと油断すると落ちてしまいますけども。はい、めちゃくちゃな。すごい世界で、これ、本当に。はい、もうこっちの方がいいかな。ちょっとこれ、サムネに使っちゃいましょうかね。これすごい、ほんと。サブノーティカ第3作が来ましたって言っても、これ、騙される人いるかもしれないですね。おー、すげーじゃんとか言ってね。はい、こういうことでございました。はい、というわけでね。今回はここまでとなります。じゃあね、また次回の動画でお会いしましょう。